皆さんこんにちは、キムリンオーディオです。早速インタークーラーチューニング走行インプレッションです。こんなに違うの？なんかね、インタークーラーの下級した空気が流れる抵抗感っていうんですか、それが少なくなったという効果なんでしょうか。特にね、4速とか、その辺の回転の伸びっていうのが、なんか今まで以上になんかスムースっていうか、過激な感じはちょっと僕感じないんですけど、なんかずーっと加速していくような、そんなフィーリングを今感じてます。インタークーラー的には、ターボで、加圧圧縮された、空気って圧縮すると、発熱するじゃないですか。で、それはインタークーラーというものを通して温度を冷やすと。で、冷やして空気密度を上げた状態、中の酸素密度っていうんでしょうかね、を高めた上で、燃焼室、シリンダーの方へ、空気を送り込むと。それによって、より、燃焼効率が高くなって、馬力が出るというような仕組みなんですけども、インタークーラーの通過する流入抵抗、それを今回ちょっと取り除くような、加工をしてみましたが、そうですね、逆に今までの純正の、何も改造しないインタークーラーって、何かしら吸入抵抗っていうのがあったんでしょうかね。今これチューニングっていうか改造して、走ってるんですが、やっぱり回転が滑らか、そんな感じがします。滑らかです。純正のインタークーラーと比べたら、やっぱり体感できます。これ個人的にこれやっぱりチャレンジやってみてなんか良かったような、良かったです、良かったちゃんとしたね、アルトワークス用に開発された、なんていうんですか、スポーツインタークーラーとかチューンドインタークーラーとかあるんですけど、それと比べたことはないので分かりませんが、明らかに、そうですね、いじった分、答えが返ってきてくれましたね。あとはちょっと不安なのが、これだけ非常に加速が滑らかで、上で詰まるような感じがなく、上綺麗にこう伸びきるような、そんなこうエンジンフィーリングに自分感じてますんで、これについてこのワークスのノーマルのコンピューター、燃料管理ですね、空燃費、あと点火系、一応NGK のプレミアム RX プラグっていうので、でもあれは番数はノーマルのままなので、純正と同じ番数なんですけども、どうなんでしょうね、そういうところ少しは影響ないのかなって、ちょっと一瞬不安に流れながらも、ちょっと加速感が違ってますんで、嬉しい反面、
こはどうかなってちょっと僕思うぐらいインタークーラー、チューニングして変わりました。もうこの上りなんかもあーっていう感じです。全然力不足を全く感じないですね。純正のインタークーラーだとクーラーってあれ一体何だったんだろうっていう、約327円だったかなのアルミパイプ、あとはもう自分のやる気次第ですね。爪を起こしてカバーを取って、でアルミパイプを切って取り付けてまた元に戻すっていうこの工程作業、これをまあチャレンジできる、まあ、方はですね、まあ、やってみると面白いかもしれません。ただちょっと今僕乗ってみて、あコンピューター関係においてはこれマージン的にどうなんだろうっていうところはちょっと感じますが、今のところね問題なく、まあ、多分ノックセンサーの範囲内の中で収まってるのかな、制御の中で収まってるのかなとは思いますが、まあ、なかなかちょっとこれは、僕にとっては久々の大ヒットチューニングです。あちなみにマフラーノーマルです。エアクリーナーはブリッツの純正交換タイプです。プラグは先ほど、言いました NGK、RX の、まあ、プレミアム RX プラグ、純正同等版のプラグということであります。あとこれもシロワークスさんからいただいた、まあ、サブコンって言いますかミニコンって言いますか、シエクル、これをまあ、取り付けてですねいるというところであります。ここはまあ、北海道長沼町にあります道の駅、ここはマオイの丘公園というところであります。じゃあちょっ と、エンジンルームのチェックをしてみたいと思います。よいしょ。じゃあちょっとエンジンを止めます。おっと、隣に僕の嫁さんの S6 がのこのことついてきました。僕がちょっとインタークーラーの走行試験やりたいからって、どこに行くの、いやただ単にインタークーラーの効果を確認するためにって言ったら、私も行くってついてきました。もちろん置き去りに何回もしてあげました。普通の他の S6 のオーナーの方は安心してください。うちはもう僕はもうただに嫁さんの S6 しか見てませんので、はい。ホースの緩み問題なしですね。インタークーラーも問題なし。まあ火球漏れ等もしておりませんね。火球漏れすると僕の経験からすると笛が鳴ってるようなヒーンというような音がこう、まあ、したりしますので、そういう音もなく至って静かな状態でありますので、まあ、火球圧、まあ、ブースト漏れ、こちら側を加工したのかな、はい、こちら側のかしめを取って、ターボから入ってくる側の方に、アルミパイプで、段付きをなくすといいますか、スムースに空気が流れるというような、ディフューザーとでもいいんでしょうかちなみにこっちは、エンジン側に行く方、こちらの方の加工はですね、これまたちょっと、様子を見てまた外してこちらの加工もまたやってみようかなとは思うんですが、あんまりやりすぎると今度逆に冷却効果、流入スピードが上がりすぎて冷える前になんか入ってしまいそうな、低速域だったらいいんでしょうけど、高回転で回す時のスピードって結構速いので、もしかしたら、十分に冷えずにエンジンスロットルボディ側の方に入っていくのかなとか、ちょっとこれ僕の想像なんですが、まあ、そういうのもありますので、まあチューニング的にはもうこちら側、ターボから入ってくる進入側のみちょっと加工、これとも随分変わりましたね。へーって、なんか不思議で、まあ、走行試験に、当たってですね、ちょっと一応自分予備のインタークーラーと、まあ、工具を積んでですね、
応ここにあの純正の予備のインタークーラー、そして、まあ万が一、ちょっと僕の組み立て、チューニングにちょっと不備があって、まあ、トラブルが発生した場合、まあ、工具と純正のインタークーラー、これをまあ積んだ状態で今現在、走行インプレッションというところであります。はい、このチューニング、まあ、ちょっとねあの気をつけたりちょっとあのうわちょっとここめんどくさいなとかちょっと不安だなっていうところもあるかもしれませんが、あまあちょっと僕はやってみてまあ良かったかなって思います。走行インプレッションでした。下手な表現でなかなかうまく説明できませんが、まあ、とにかくやってみとにかくまあちょっと走りが変わってなんか高回転ですごく気持ちいい、なんかずっと息の長い加速、そういうのを感じる、まあ、そういったインプレッションでありました。これからもうちょっとどこかに走ってでまた家に帰りたいと思います。今日はインタークーラーちょっとこう改造して走行テストインプレッションでした。それではまた。いやいいわこれ。